からでいいですか？いや、お邪魔してます。いただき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 ます。ありがとう。お前は普段何にも食ってないのか？バラのスープないの。何言ってるか全然わかりません。浩司君、はい。遠慮せずに食べてね。あ、いただきます。いやー、どれも美味しそうですね。お前本当いいやつだな。いえいえ。いやいや、いいやつ、すごくいいやつだ。あ、食え食え。はい、いただきます。なんかおかしい。変だよこんなの。誰が考えたの？お父さんが招待してくれたんだ。お父さん？お父さんが浩司君と何を話すっていうの？怒るなよ。別に怒ってない。何なの？何企んでるの？いや、別に隠すつもりはなかったんだけどさ。これ。どうしてももう一度君の歌を聴きたくてさ。でも俺頭悪いからこんぐらいしか思いつかなくて。まだバイトも始めたばっかで全然金も貯まってねえからあれなんだけど。金なら、残りは俺が出しちゃってもいいぞ。本当ですか？ああ、いや、でもそれはやめときます。なんでだよ。これは僕が決めたことなんで最後まで自分でやりたいんです。どうかな？ CD にしてみない？君の歌を。やった。そこまで考えてくれてたなんて思わなかった。いや、ありがとね。私なんて本当にさ、え？そんなことできないって思ってたし。私なんてさ、
か悪いこと言った？好きだよ。え？君がそういうのを抱えてたとしても夜だけ会おうよ。昼間は寝てさ。太陽が沈んだら会いに行くよ。うん。あれ？ね何？泣いてんの？泣いてないよバカ。泣いてんでしょね。泣いてないって。見してよ見してよ。じゃ泣くな。笑え。変な顔。ごめん。